はい、こんにちは、やすさんです。こちらの動画では、フレアネットワークスの最新情報について共有の方をしていきたいと思います。海外の方から情報の方を精査してまとめておりますので、ぜひですね、最後までご視聴いただければと思います。はい、ではですね、早速解説を始めていきたいと思います。まずですね、約 2.5 ヶ月後、フレアは FTS を V2 に移行するということで、ソングバードの FTS を V2 への移行フェーズは2024年6月6日に開始され、徹底的なテストが行われたということで、フレアの方は今後 2.5 ヶ月後にね、V2 の方に完全移行といった形で進むのかと思います。一応廃止フェーズ、V1 の廃止フェーズというのも過去ですね、言及のありましたので、おそらく V1 は廃止されて全て V2 になるといったイメージになるかと思います。で、続いて V2 への変更に参加したところなのですが、V2 でどのプロバイダーに任せることができるのか、また請求は同じなのか、どこかに書いてあるのでしょうか、また最終的には V2 のみとなるようですが、V1 のデリゲート者も残しておいた方がいいのでしょうかということで、公式 Discord の方ですね。お知らせに V2 モニターへのリンクがあり、アップグレードしたプロバイダーを確認することができますと。どのプロバイダーにデリゲートするかはあなた次第です。最終的には FTS を V2 だけになると。しかし今のところ V1 が廃止されるまではどちらも存在しますと。V2 での報酬請求はおそらく現在のソングバードの請求と同じようなものになるだろうと。フレアポータル経由などということで説明のをされています。で、続いてビフローストには、V2 のプロバイダーはありますか？ V1 のアドレスしか表示されませんということで、あなたは何もする必要はないと。プロバイダーにデリゲートすることだけが必要だと。V1、V2 はユーザーにとって途切れなく行われるということですので、だからV2 のね、リストに載っていれば、どっからね、V1、V2 専用のアドレスを持ってきたりとか、何か特別な操作をする必要はなくて、途切れなく行われると。だから確認するのは、V2 のリストにデリゲートしているプロバイダーが載っているかっていうところをね、確認する必要があるかと思います。で、続いて V2 であれば、より多くのあるいは通常の報酬をくれるのかということで、もし両方に登録されていれば、移行期間中は V1、V2 から報酬を得ることができるということですので、合算したら、今までと同様ぐらいのものになるのかなと思っております。リスト上の組織にすでにデリゲートされている場合、再デリゲートをする必要がありますかということで、選択したプロバイダーが両方のバージョン、V1、V2 でですね、送信していることを確認した場合は、特に何もする必要はありませんということですね。で、続いて、プロバイダー V2 が Not Registered とはどういう意味ですかということで、まだ設定が完了していないため、現在は V2 で送信していないと。だから V2 リストの方を見てみますと、このレジスター d っていうのと、あと not って書いてるのがあるんですよね。だからこの not registered とね、書かれているプロバイダーに関しては、まだ設定が完了していないので、V2 で送信していないということですので、このプロバイダーに関してはリストに載っていても、V2 報酬の方はね、発生しない可能性がありますので、こちらもね、合わせて見ていく必要があるのかなと思います。はい、続いて未登録のプロバイダーが V2 に参加できる可能性はありますか？ V2 で最も報酬の高いプロバイダーを確認するにはどうすればいいですかということで、この未登録のプロバイダーというのは先ほどのこちらのね、Not Registered になるかと思います。で、リンク先にアクセスすると V2 のリストにね、未登録のプロバイダーと、あとは利用可能な場合の報酬率の欄が表示されているのがわかると。で、報酬を請求できるのは9月30日からで、十分なデータが揃うまでは報酬を見ることはできないということですので、だから報酬率ですね、多分皆さん、一番気になるところかと思いますが、まず報酬が請求できるのは9月30日からで、そこからね、請求してからまたデータ分析とか行われるんですかね。それで報酬率っていうのが、掲載されることになるかと思いますので、もう少しね、報酬率を見るまでは時間がかかるかもしれません。
で、続いてこちら最後になります。エポック226から228までの報酬はどうなりますか？ 226 の報酬は半分以上減り、V2 は228から始まる。226から228の間に報酬のギャップがありますと。で、これに関して、モデレーターの方答えてまして、移行期間中 V1 と V2 の両方を同時に実行しているプロバイダーに人々がデリゲートされている限り FTSO の報酬に中断は生じないということですので、だから両方でね、V1、V2 両方を運営しているプロバイダーに預けていれば、おそらく報酬の方はね、今まで通り発生して、あと少し遅れるかもしれませんが、今まで通り、合計するとね、もらえるようになるかと思います。で、当面の間、V2 の報酬はソングバード移行時と同様、4エポック後に、手動で配布されますと。V2 エポックのリストは前述のリンクでご覧いただけますということですので、だからね、今回のね、FTSO 拡張の件に関しては、その V2 リストに載ってるっていうのをね、確認して、載っていなかった場合は、おのずとね、報酬をもらうためには、V2 のプロバイダーにデリゲートをするようになるのかなと思いますが、そのね、デリゲートの変更方法っていうのは、個別どこのサイトを使っているのかにもよりますので、もし何かわからない点がありましたら、僕の公式 LINE の方にですね、ご連絡いただければ、僕の方で確認することができるかと思いますので、もしね、ご不安な方は、僕のね、公式 LINE の方にご連絡いただければ、すぐにね、僕の方でご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。はい、では最後までご視聴いただきありがとうございました。はい、ここからはですね、宣伝になってしまいますが、リップル仮想通貨投資で法人化に成功したやつさん LINE 公式アカウント開設、仮想通貨に関する悩みを専門家が回答しますということで、今僕の方ではですね、仮想通貨、暗号通貨の疑問をですね、気軽に、聞くことができるですね、LINE サービスの方を、提供の方をさせていただいております。何かね、気になることと、わからないこととですね、ご不明点とございましたら、こちらの方からですね、お友達追加していただいて、僕の方にですね、コメントをしていただければ、僕が直接ですね、コメントの方に、返信の方をさせていただいております。またですね、こちらの LINE では、1、本当は教えたくないハイブリッド資産運用法、2、投資経験ゼロでも毎月10万円目指せる投資手法。3、ブログ、YouTube では言えない仮想通貨の裏情報、などのですね、限定で配信させていただいております。特に、初心者だけど、投資で毎月安定して10万円目指したいって人には、かなりですね、有益な情報になると思いますので、この機会にね、よかったら、お友達追加していただければと思います。動画のコメント欄、概要欄の方に、僕の公式 LINE の登録リンクですね、貼っておきますので、そちらからですね、お友達追加していただいて、コメントしていただければですね、すぐに、ご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。